はい、こんにちは。明日からね、県大会の本大会、本戦が始まりますね。今日は、先週末の観戦期第3弾最終回です。日曜日のね、岩田城山球場での第1試合と第3試合のお話になります。どうぞよろしくお願いします。ノブシ。ノブシ。向こう届くように。のぶしチャンネル。はい、こんにちは。今日は、西武の上位決定戦です。好カードです。第2試合の聖霊開成館はもう一番最初に出しましたんで、その前後の試合をまとめてレポートとさせていただきますが、第1試合もね、ちょっと仮定のところで来たのがもう、第1試合も終盤ですね。で、第3試合も、まあ野球のレッスンの関係で序盤で帰ってますんで、ゲーム全体のコメントをすることはできません。ですので、まあ見た印象っていうのをお話しさせていただきます。第1試合、浜松日体と浜松湖北ですね。日体については以前動画上げてますので、そちらを見ていただくといいと思うんですけど、非常にね、いい選手がいます。以前私喋った表現をそのままもう一回使うと、まあ多分効率でいう浜松なんかのスカウティングよりも日体の今年の1年生の選手取れてんじゃないかなってそのぐらいに感じてます。1年生でゲーム出てる選手の中にいい選手がいっぱいいます。もちろん2年生もいい選手いると思うんですけど、いやこの選手いいなーってスタンドで言ってたら、詳しい方がこの子1年生だよ、この子も1年生だよ、へーこれは楽しみですねと、そんな話した記憶があるんですけど、やっぱり順当に勝ち上がりましたね。今はね、県大会の、上位中位下位を決める大会で、優勝校を決める大会ではないんですけど、まあ、結果的にはね、以前の優勝を争う西武大会でいうと、ベスト4クラスですからね、上位校っていうのは。そこに入ったわけですから、まあ、くじ運運動も多少あるでしょうけど、それにしたってね、4つ5つに残るのは大変なことですから、やっぱりこう、いい状態で、新チームできてるんじゃないかと。県大会楽しみにしてますけど、まあ以前言ってるように守りはきっちりやられてますので、いかに好投手相手にどういう打撃ができるか、得点力の問題ですけど、そちらが備われば従来からの守りも生きてくると思います。野球はやっぱり半分攻めて半分守る、スポーツですから、そしてそれがお互いの弱点とかを補完するので、はい。守りのチームもやっぱり常にバッティングも怠ってはいけない。得意の守りを生かすためのバッティングという考え方もできるんですね。はい。それが日体さんへの私の、意見というかね、まあ、感想です。湖北はね、吉川監督って言ってね、掛け西の OB です。もう私、息子がお世話になってて、最後の3ヶ月、その、今の吉川先生にお世話になったんだけど、当時の野球部の様子知ってて、で、今もう1年経ち、そしてチームも変わって、当時の新入生が今、もう上級生になってると思うんですけど、チームのね、雰囲気がもう全然変わりましたね。グラウンドのムードが変わったんで、これはもう日頃から良い活動をされている証拠がだと思うし、だんだんそういう部分が出てきていると。県大会がね、青少と当たるようですね。ちょっとね、監督の吉川先生とお話しする機会があって、青少だねなんて話した時に、彼が言うこと聞いてると、ああちゃんと自分の身の丈が分かった上で何ならできるかっていう、その目標設定っていうかね、こういうふうに頑張ろうと思いますっていう、その内容がね、非常にいいと思うんですよね。あ、いいね、いいねって。できもしない、絵に描いた文字じゃないんです。頑張ればできることを目標にされてるんで、県大会、初陣ですからね。それは簡単ではないと思うんですね。相手も青少ですし。だけども、そこで何を学んでくるかっていうのが大事だと思います。はい。甲府も期待しております。土曜日、水曜日は、滝川まぶし。出たところのなるべく早い段階でボールを読んで、そこを今の子ってあんまやんねえのかな、コロナだから流しそうめん
やったことある人ある？流しそうめんがゆっくり来るでしょ。ゆっくり来るからこの辺来てこうやって走ったら、流しそうめんが140キロぐらいでハーンと通ってたらどうするかって話します。流しそうめん、早い流しそうめん来たらどうする？ハエたたきって知らない？今のやったら知らない？出所か今知ってる？ハエたたき、ハエが140キロで飛んできたらどうやって叩くんだってよく言う。まあいや140キロかけたらどうする？もうこうやって待ってるしかないじゃん。深く入れない、深く入れない、まだ今のもちょっと深く入れちゃってる。もうここまで、ここまででもうちょい前、もうちょい前、ほーら、いいバラ。はい、じゃあ次、第3試合。まあ、こちらにもある浜松西高ですね。浜松西高と浜松商業の試合。浜松がね、新チーム、ピッチャー何人かいて、しっかりこうリレーすることも含めて、いい投手陣だと思いますよなんていう意見を聞いてたもんですから、ピッチャーどうかなと思って、見たかったんですね。でまあ序盤だけなんで系統も何もないんですね。エースが投げてるのを見ただけなんですが、秋としては、県大会に出るには、十分な水準を満たしているピッチャーです。はい。それと何より、チームが一つの方向を見て野球をしだしているというのが一番の強い印象。まあ去年までがバラバラだったとは言いませんけど、一つの光に向かってみんながぐーっと向く強さは正直感じられなかったんですね。やっぱりいい選手がいたり、いろんな選手いる中で、我流でやる選手もいるんです。で、それをどうやって扱うかが、そういう強い学校の監督さんの、一つの、まあ、醍醐味であり、苦労なんですね。私、余談ですけどね、昔、内山監督に、チーム作りの若い頃、いろはから教わってた時に、親からやっぱり監督が信頼されないと、いいチームはできないんだけど、監督に不満を持つ人ってどういう選手の親かわかるかって言われて、僕は当時若かったですから、やっぱりゲームで使ってもらえないこの親ですかねって言ったら、それは教師の発想だって、違う違う、エースとか4番の親だよって、例えば浜子なんか来たら、浜子行ったら潰されたとかね、あんな指導じゃ伸びないっていうのは主力選手の親なんだと。あ、そうなんですか、使ってもらってたら文句なしってわけじゃないんですか。いやいや、使ってもらってるとだんだん公平になるんだよって。だからそういういい選手をしっかり抑えとかないかんねって、こういう話されたんですけど、浜松は、今ね、誰がいい選手ってとこまで分かんなかったんだけど、レギュラーの中にもね、上手い選手とちょっと落ちる選手、当然チームの中でいると思うんだけど、みんながこうチームの一員になって、チームとして野球をしだしたと、こういう印象がすごく持てる、まあ、試合前のノックであるとかね、ゲームの戦いぶり見てると、お、ここからいよいよチーム作り、本当に始まっていくなと。この状態で新入生をほかし込んだ時に、彼らが3年生になった時に一つ形できてくるなっていう、もうそういうスタートラインには立たれましたね。本当に戸塚監督引き継いだ時は正直大変な状況だったんです。私も見てるんです、現実。これ大変ですね先生、頑張ってくださいって言ったのを覚えてるんで、さすがですね、ワンサイクルの間に立て直されましたんでね。はい、素晴らしいと思って見てました。これからですね、頑張ってください。そして西高。西高はね、もうこの、ポスター、もらいに行くときに練習見学させてもらって、決して部員数が多いわけじゃないんですけど、今、結構、この秋いいと思ってんだって、佐藤先生、その時おっしゃったんですよ。で、佐藤先生は、コロナ前になりますけど、秋季大会、当時西部大会って言ってね、優勝校ちゃんと選ぶ形の大会だったときに、秋連覇してますから、この時期にこのくらいになればこのくらい勝てるっていうのは当然経験の中から見えてる方なんで、その方がいや今年の秋はそこそこいけると思うっていうことをおっしゃってるのを聞いて、と思って帰ってきたんですけど、やっぱり、上位校の5校に残ってきましたね。特に、浜松に先制されて私はその段階で帰ったんですけど、その後ね、
中盤から終盤に逆転して、ちゃんとひっくり返して、点差つけて勝ってるところ見ると、これぞもう、力のあるチームの証拠。逆に言うと浜松は今頑張ってチーム作りされてますけど、やっぱりね、あの強いチームとまだちょっと足りないチームの差っていうのは終盤の4回に出るんですよ。6回から9回の間にどうしてもやっぱり前半頑張ってこらえてきたものが最後こう、力差が出ると。野球っていうのはね、結局9イニング2時間9イニングで戦うものですから、前半リードされてるけど後半ちゃんとひっくり返して勝つっていうのは、これもやっぱし強いなと思いますね。はい、あの県大会でもやっぱり初戦負けじゃなくて、やっぱり一つ二つ勝っていく要素のあるチームだと思うし、ピッチャーもね、見るたびに、私もう秋季大会で3人見たかな、どのピッチャーもよその学校行ったらやっぱりエースっていうかね、1試合を任せることができるピッチャーが 2,3 人いますから、これは非常に土日の連戦になった時にもね、一人のピッチャーに固執することなく起用できますんで、また相手もどのピッチャー来るんだろうっていうことになるので、すごくこう、やっぱり、佐藤先生も、やっぱり2勝してまずね、ベスト8に残るっていうところをまず最低条件としてこう、睨んでおられるんじゃないですかね。そんな気がしております。はい。月曜日と木曜日は、ハマったのぶし、ボールを蹴ってグッと、そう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 、飛行機飛行機グーッ、おおお、どっちかな、どっちかな、同時じゃねえ、同時にね、おおおおおお、本当だ、同時だということで、簡単でありますがね、西部地区の上位決定戦の、レポートでした。いよいよ明日始まりますね。まあ、県大会どこから行こうかなと思うんですけど、私野球塾もあるもんですから、まあ、明日掛川球場で菊川と静子の試合があるってんで、そこを見て、で、浜岡移動して掛西の試合を見ようと。ただ第3試合なんで多分最後までは見れないんです。夕方掛川で野球塾ありますから。まあ、西部地区のそういう球場をね、回って観戦したいなとは思ってます。じゃということで、はい、また、じゃあ、週明けぐらいから観戦期待したいと思いますんで、どうぞお楽しみに。皆さんも楽しんで観戦してくださいね。はい、じゃあ本日は以上です。